乗車ありがとうございます。普通列車の盛岡行きです。これから先、手話中央、古館、矢巾、岩手飯岡、仙北町、終点盛岡の順に停車してまいります。途中矢巾には6時42分、終点の盛岡には6時57分到着です。列車3両編成です。お手洗いは前から1両目と2両目にございます。くず物入れ各車両にございます。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。おタバコはご遠慮ください。また、携帯電話をお持ちのお客様、マナーモードに設定の上、通話をしてください。ご協力お願いいたします。次は手話中央に停まります。まもなく手話中央です。お出口は左側です。
く古館です。お出口は左側です。まもなく矢幅です。お出口は右側です。
岩手飯岡です。お出口は左側です。次は仙北町です。まもなく仙北町です。お出口は右側です。
7時11分。その後、はやて112号東京行き7時16分の発車です。下り、はやぶさ95号新函館北斗行き8時ちょうど。秋田新幹線小町95号秋田行き7時58分の発車です。新幹線お乗り換えのお客様、2階新幹線乗り換え改札口を通りまして、3階新幹線方面をお進みください。山田線普通列車の上柳行き2番線から7時29分。田沢湖線普通列車の雫石行き9番線から7時44分。岩手銀河鉄道線直通滝沢行き3番線から7時25分の発車です。その後の二戸行き並びに花尾線をご利用のお客様は一旦 JR 改札口を出まして駅1階北側にございます IGR 岩手銀河鉄道改札口へお進みください。まもなく終点の盛岡に到着いたします。6番線到着お出口は左側です。お忘れ物、落とし物忘れませんようお気をつけください。本日も JR 東日本東北本線をご利用くださいましてありがとうございました。